結構降ってます。皆さんこんにちは。今日はあえてこの雨の中もうね本当物好きなんですけどキャンプに向かいたいと思います。なんでこの雨の中あえてキャンプに向かってるかと言いますと、雨の日走行、雨の日キャンプどんな具合になるのかなと思ってね、ちょっと興味本位もありまして、結構前が見えないっすね。こんなに降るとは思わなかったな。それとあとこの新しく買ったレインコードがあるんですけど、これの性能がねどんなものかっていうのもねちょっと調べてみたいなと思って、そういうのもねちょっと検証してみたいと思います。でもね朝から雨降ってると憂鬱ですよね、行くのが。本当にじゃあ行くなよって感じなんですけど、それでもね経験を積むという意味で、出発いたしました。それではこのままちょっとしばらく走っていきたいと思います。で、ちょうど今道志道の駅の道の駅の、ちょっと手前なんですけど、なんか急に雨も上がってね、なんか路面も乾きつつありますし、道の駅着きましたね。今ねちょうど道志の道の駅で、休憩をし終わりました。で、この後山中湖を経由してキャンプ場に向かいたいんですが、ちょっと今日どこのキャンプ場行くかまだ言ってなかったかと思うんですけど、今回行くところは西湖自由キャンプ場ですね。雨止んじゃいましたね。止むに越したことないんですけどちょっと雨の日キャンプやってやろうかぐらいな感じだったんで、はい、それでは西湖の手前までも来ましたね。あと2キロぐらいでですね、時間にして4分ぐらいですか。よかったですね。フリーキャンプチャレンジしようと思ったんですけど、降ってないに越したことはないので、よしとしましょう。西湖すごいな。西湖からだとなんか富士山が見えない、頂上の部分が一部見えるところがあるようなんですけど、ほとんど見えない感じなんですかね、西湖だと。行きます。はい、すみません。確実に泊まる？今日、泊まり。宿泊名簿書いてもらっていいですか？はい。金額はバイクが500円の1人1000円だから1500円ね。はい。先にちょっとね、場所を説明しますね。はい。ゴミ持ち帰りですけど大丈夫？はい、大丈夫です。直火できないんで、薪とか炭をもしお使いになれば必ず焚き火台を使っていただいて、はい。でとりあえずね、今フック閉めておくから私の外に出て、そのまま行っちゃっていい？はい、ありがとうございます。お願いします。お願いします。
す。